fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Whip, whip, pull me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Take me down and build me up. はい、どうも皆さん、こんにちは。こんばんは。パパテラです。今回のクイックアップデート、木曜日に GTA オンラインがクイックアップデート来ました。そしてね、カジノに景品の車、新しいもの来ました。ガントレット来ました。これはね、まあ、ワイルドスピード風な車が作れると思います。結構渋いと思いますね。まあ、こういったね、クラシックのマッスルカー好きな人は結構多いでしょう。ウィーリーができますね。まあ、色もね、まあこれなんだろうな、マットなのかな。まあこういう感じです。景品はこのようになっています。今回スーパーカーじゃないですね。値段もまあそこそこかなっていう感じだと思います。で、今回のね、車両追加来てます。めちゃめちゃ高級です。クリーガー、値段$2,875,000。果たしてそのね、値段に釣り合うほど性能はあるのかどうかわからないですけども、まあこれもね、後で買ってカスタムしてみたいと思います。ついでにね、まあ割引も見ていきます。ディビアント割引、それからクリークが割引、その他にも、これジェスターレトロですね。ワイルドスピード風の車が作れます。結構いいと思いますね。それから、まあラピッド GB ですね。それの他には何が来てるかなって見ると、これチーターレトロ来てますね。これからインフェルナスレトロ、これも来てますね。まあ前に景品でありましたね。まあそういったところですかね。他に割引は来ていなさそうですね。来ていないですね。他のね、安い方の南サンアンドレアスとかも見ていきます。割引は一体来ているのでしょうか。ロックスターどこまでケチるんでしょうか。今回はマジでケチってきたかどうか。あ、来ましたね、ドミネーター GTX、 これは割引来てます。かっこいいですね。それからホットリングセーバー、まあペイント柄とか作る人にはいいかなっていう感じですね。普段のね、走りにはちょっとね、使いづらいかもしれないです。それ以外の割引車両はなしです。ではゴストックの方を見ていきます。まずね、テラバイトとか割引は来ていないですね。だから、普通に買うとまあ高いという感じですね。それからこれアベンジャーも割引来ていないと。機動作戦センターどうでしょうか。これも割引が、はい、来ていないと。他のね、戦闘車両割引来ているかどうかも確認していきます。これ来てます。アーデントですね。アーデントどうかな。まあ欲しい人は買ってもいいかなっていう感じはするんですけど、それ以外の方は割引は来ていないので、まあまあまあっていう感じですね。その他のところもアリーナの車両とか見ていきます。まあ EC レトロとかカスタムコーモとかね、割引来ちゃうとね、結構痛いんですけど、車両複製に関してはね、来ていないかなどうかな。まあ後でカスタムするときも確認していきます。では航空機とか、まああとはね、施設系の方を見ていきたいと思います。航空機どうでしょう。ドロロロッとドン。割引はなしですね。まあ高いからいいかな。うん、今んとこはいいかなっていう感じです。で、気になるのは他のところ、まあ船ですね。船もね、クルーザー割引とか来てもね、正直高いんでね、まあいいかな、なくてもいいかなっていう感じです。施設系ですね。これは地下基地とか割引来てれば初心者さんにはめっちゃいいんですけど、まあ今回ね、結論から言うとね、何も割引来ていないですね。これめちゃめちゃね、まあ今回ケチってきたかなっていう感じはあります。まあ結構ね、でもお金使わせたいのかな。めちゃめちゃ高いね、車を出してきましたね。まあ無料購入とかのグリッチではね、ああいうのは助かるんですけれども、まあ実際$2,877,000とかっていう車は高いですね。それからアパートの割引なし。じゃあ物件売却2倍はできるかどうか、これ割引どうか。はい、割引来ていないということで、割増で稼ぐことはできないです。しかしね、今の期間に1のキャラクターに最高級オフィスを用意しておくと、後で割引した時にお得です。ではジョブの方を見ていきます。これね、ちょっと分かりづらかったんですけれども、結論から言うとスタントレースが RP、マネーが2倍になってます。まあここはね、先週の続きでね、まあ分かりやすいんですけれども、この後ね、謎の報酬2倍の部分が出てきます。はい、こちらです。普通のレース、普通にね、2倍ないなと思ったら、あれって、ところどころ、RP、 それから、マネーが2倍になってます。これバグなのかなって思ったんですね、クイックアップデート後に。で、それから30分ぐらい一応ね、再起動何回かして確認したところ、それでも残ってるので、まあそういう仕様で来るのかなっていう感じです。まあ数箇所のこのレースがね、
2倍になってます。これなんでこれやらせちゃったのか、なんでこれやらせるつもりなのかちょっとわからないけど、まあ改めてね、今までスタントレース、RP とか、マネーが2倍って多かったので、普通のレースをね、もう一度ね、まあみんなと楽しくね、やってもいいかなという感じします。まあ改めてね、ちょっとね、やってなかったレースをほじくり返すという感じで遊んでみてもいいかなと思います。まあプレイヤーの人数が少ないとね、ちょっと困っちゃうんですけど、まあでも改めてね、やると面白いかもしれないです。何かね、他にもね、なんか稼ぐ方法として、ちょっと使えるんじゃないかなって実は思ってるところもあります。ちょっとそれは後で試してみたいと思います。これレースの2倍、もしかしたらある程度稼げる可能性はあるかもしれないです。まあやってみます。っていう感じで謎の、報酬2倍が来てます。これ本当に謎ですね。本当にとってもね、いつも GT オンラインっていうかロックスターのね、アップデートは謎が多いですね。そしてね、バグも多いですね。ゴリッチに関してはね、多分クイックアップデート後ほとんどね、できているんじゃないかなと思います。ある程度ね、少し確認したんですけれども、全部はまだ確認しきれていないので、コメント欄の方でね、これはできたよとか、ソロの車両複製はできたよとか、まあ車両上げるグリッチできたよとか、あとはね、2人でね、超高速で複製できたよとかあれば教えてください。では、追加の車両、これを、カスタムしていきます。287万5000ドルの超高級です。これマジで高いです。これね、もしかしたら本当にね、周りの人が買ってる反応とか見てちょっとね、考えた方がいいかもしれないです。本当に高いものっていうのは買って後で売ってもね、半分の値段しかなんないんですね。なので周りの人たちのね、意見とかね、まあフレンドさんが乗ってるものとかちょっとね、乗ってみて本当に欲しいなと思ったら買った方がいいと思います。お金めちゃめちゃある人はね、まあコレクションで買ってもいいと思いますね。でカスタム項目もそんなにね、意外とね、ない感じあります。しかし、ボディペイントでちょっと新しい部分もありますね。セサンタノーバーが好きな人、要するにこのね、S と N のね、もう柄ですね。これが好きな人には、まあまあいいかなっていう感じです。まあこれがね、これから車両作りとかに、どんな風にね、役立てるか、まあ応用できるかわかんないですけども、なんかあるといいですよね。せっかくなんで。まあこんな感じで、まあ既存のね、スーパーカーと比べたらやっぱり高いっていうイメージが大きいので、めちゃめちゃ速いとかめちゃめちゃね、操作性が良くないと、ちょっと厳しいかなっていう感じはするんですけど、お金持ちは全然買っちゃってください。まあ大体ね、見てる人お金持ち多いと思うんですけれども、まあぜひね、買ってみてください。お金がある人はね。まあそんな感じでね、今回ベニーズホイールも、この後、装着していきますけど、無事、装着することができます。 RC からのやつですね。で2人でやる方法の方も多分ね、できるんじゃないかなと思うんだけど、もしね、修正入ってたりできないってあればコメントください。まあこんな感じでめちゃめちゃ、高い、車が追加されたのと、謎のレース報酬2倍、これは何かできるといいかなっていう感じで期待を込めて、後でちょっとね、試してみたいと思います。まあ多分ね、パパテラジオチャンネルとかの方でね、やるんじゃないかなっていう感じです。まあ乗った感じは結構ね、スピードもまあまああるし、操作性もいいっていう感じですね。まあよかったら参考にしてみてください。 Let me hold you, come caress my body, you got me going crazy, you turn me on, turn me on, let me love youPut your arms around me, you got me going crazy. You turn me on, turn me on. She only love me 'cause I'm dangerous. Dangerous, yeah. And that boom boom sound like an angel does. Angel does. So girl, let me hold ya.We'll see the handy for the day, baby. Bad man, we no stray, baby. Oops,
I don't feel for you.